はい、こんにちは。中学受験さくららチャンネルの竹谷直樹です。今日はね、森下典子さんの日々これ口実っていう文章なんですけどね、筆者はね、お茶を25年習ってるんですよ。で、そしてそのお茶という習い事がね、どんな習い事なのかっていうことだね、見事に書いてあります。お茶を続けることによってどんな経験をこの人はしたのか、ね、読んでみましょう。毎週土曜日の午後、私は歩いて10分ほどのところにある一軒の家に向かう。その家は古くて、入り口には大きな八つ手の鉢植えが置いてある。カラカラっと戸を開けると、玄関のたたきには水が打ってあって、スーッと炭の匂いがする。庭の方からはちょろちょろとかすかに水音が聞こえる。私は庭に面した静かな部屋に入り、畳に座ってお湯を沸かし、お茶を立て、それを飲む。ただそれだけを繰り返す。そんな週1回のお茶の稽古を大学生の頃から25年間続けてきた。今でもしょっちゅう手順を間違える。なぜこんなことをするんだろうと、わけのわからないことがいっぱいある。足がしびれる。作法はややこしい。いつまでやれば全てがすっきりわかるようになるのか、見当もつかない。ねえ、お茶って何が面白いの？なんでそんなに長く続けているの？こう友達から聞かれることがある。小学校5年生の時、親に連れられてフェリーニ監督の道という映画を見た。貧しい旅芸人の話でとにかく暗い。私はさっぱり意味が分からず、こんな映画のどこが名作なんだろう、ディズニーの方が良かったのにと思った。ところが10年後、大学生になって再び映画を見て衝撃を受けた。ジェルソミーナのテーマには聞き覚えがあったのだが、内容は初めて見たも同然だった。道ってこういう映画だったのか。胸かきむしられて映画館の暗闇でボロボロ泣いた。それから私も恋をし、失恋の痛手を負った。仕事探しにつまずきながら自分の居場所を探し続けた。平凡ながらも十数年が過ぎた。30代半ばになってまた道を見た。あれ？こんなシーンあったっけ？随所に見えていなかったシーンや聞こえていなかったセリフがいっぱいあった。無邪気なヒロインジェルソミーナを演じるジェリエッタ・マシーナの迫真の演技に胸が張り裂けそうになった。自分が捨てた女の死を知って、夜の浜辺で身を震わせ慟哭する老いたサンバノは、もはやただの残酷な男ではなかった。人間って悲しいと思った。だらだらと涙が止まらなかった。フェリーニの道は見るたびに別物になった。見るたびに深くなっていった。世の中にはすぐわかるものとすぐにはわからないものの2種類がある。すぐわかるものは一度通り過ぎればそれでいい。けれどすぐにわからないものはフェリーニの道のように何度か行ったり来たりするうちに、後になって少しずつじわじわとわかり出し、別物に変わっていく。そしてわかるたびに自分が見ていたのは全体の中のほんの断片に過ぎなかったことに気づく。お茶ってそういうものだ。二十歳の時、私はお茶をただの行儀作法としてしか思っていなかった。鋳型にはめられているようでいい気持ちがしなかった。それにやってもやっても何をしているのかわからない。一つのことがなかなか覚えられないのに、その日その時の気候や天気に合わせて道具の組み合わせや手順が変化する。季節が変われば部屋全体の大胆な模様替えが起こる。そういう茶室のサイクルを何年も何年ももやもやしながら体で繰り返した。すると、ある日突然、雨が生ぬるく匂い始めた。あ、夕立が来ると思った。庭木を叩く雨粒が今までとは違う音に聞こえた。その直後、あたりにむーっと土の匂いが立ち込めた。それまでは雨は空から落ちてくる水でしかなく、匂いなどなかった。土の匂いもしなかった。私はガラス瓶の中から外を眺めているようなものだった。そのガラスの覆いが取れて、季節が匂いや音という五感に訴え始めた。
自分は生まれた水辺の匂いを嗅ぎ分ける一匹のカエルのような季節の生き物なのだということを思い出した。毎年4月の上旬にはちゃんと桜が満開になり、6月半ば頃から約束通りに雨が降り出す。そんな当たり前のことに30歳近くなって気づき、愕然とした。前は季節には暑い季節と寒い季節の2種類しかなかった。それがどんどん細かくなっていった。春は最初にボケが咲き、梅、桃、それから桜が咲いた。葉桜になった頃、藤の房が香り、満開の土が終わると空気がムッとし始め、梅雨の走りの雨が降る。梅の実が膨らんで水辺で勝負が咲き、紫陽花が咲いて、口なしが甘く匂う。紫陽花が終わると梅雨も上がって、桜んぼや桃の実が出回る。季節は折り重なるようにやってきて空白というものがなかった。春夏秋冬の四季は、古い暦では24に分けられている。けれど私にとってみれば実際はお茶に通う毎週毎回が違う季節だった。土砂降りの日だった。雨の音にひたすら聞き入っていると突然部屋が消えたような気がした。私は土砂降りの中にいた。雨を聞くうちにやがて私が雨そのものになって先生の家の庭木に降っていた。生きてるってこういうことだったのか。ざわざわっと鳥肌が立った。お茶を続けているうち、そんな瞬間が定額預金の満期のように時々やってきた。何か特別なことをしたわけではない。どこにでもある20代の人生を生き、平凡に30代を生き、40代を暮らしてきた。その間に自分でも気づかないうちに、一滴一滴コップに水が溜まっていたのだ。コップがいっぱいになるまでは何の変化も起こらない。やがていっぱいになって表面張力で盛り上がった水面にある日、ある時、均衡を破る一滴が落ちる。その途端一気に水がコップの縁を流れ落ちたのだ。もちろんお茶を習っていなくたって私たちは段階的に目覚めを経験していく。例えば父親になった男性が、親父が昔お前にもいつかわかると言っていたけど、自分が子供を持ってきて、ああこういうことだったのかとわかりましたなどと口にする。病気をきっかけに身の回りの何でもないありふれたことがものすごく愛おしく感じられるようになったという人もいる。人は時間の流れの中で目を開き、自分の成長を折々に発見していくのだ。だけど余分なものを削ぎ落とし、自分では見えない自分の成長を実感させてくれるのがお茶だ。最初は自分が何をしているのかさっぱりわけがわからない。ある日を境に突然視野が広がるところが生と重なるのだ。すぐにはわからない代わりに、小さなコップ、大きなコップ、特大のコップの水があふれ、世界が広がる瞬間の醍醐味を何度も何度も味合わせてくれる。さあ、じゃあ確認してみましょう。さあ、毎週土曜日の午後、私は歩いて10分ほどのところにある一軒の家に向かいます。その家は古くて、入り口には大きなヤツデの鉢植えが置いてある。カラカラっと戸を開けると玄関の叩きや水が打ってあって、スーッと炭の匂いがする。庭の方からちょろちょろっとかすかに水音が聞こえる。私は庭に面した静かな部屋に入り、畳に座ってお湯を沸かし、お茶を立てそれを飲む。ただそれだけを繰り返す。さあ、またそんな週1回のお茶の稽古を大学生の頃から私は何年間続けてきましたか。そう、25年間。今でもしょっちゅう間違えます。なぜこんなことをするんだろうと、わけのわからないことがいっぱいあります。足がしびれます。作法はややこしい。いつまでやれば全てがすっきりわかるようになるのか見当もつかない。さあ、友達にだからどんな風なことを聞かれることがある。ねえ、お茶って何が面白いの、なんでそんな長く続けているのって言われることがあるんです。さあ、なぜお茶を25年も続けているのか、面白いのか。まず映画の話が出てきます。小学校まず5年生の時です。親に連れられてフェリーニ監督の道という映画を見た。貧しい旅芸人の話、とにかく暗い。さあ、意味は分かった、分からなかった。そう、さっぱり分からなかった。こんな映画のどこが名作なのか、ディズニーの方が良かったと思った。さあ、ところが10年後、今度は大学生の時に再び映画を見ました。衝撃を受けました。ジェルソミーナのテーマには聞き覚えがあったが、内容は見たのも初めて見たのも同然。さあ、その時はどう思った。
そう、道ってこういう映画だったのかと虫がかきむしられ、胸がかきむしられて映画館の暗闇でボロボロ泣いていたんです。それから私も恋をしました。失恋の痛手も負いました。仕事探しにつまずきながら自分の居場所を探し続けました。平凡ながらも十数年が過ぎ、30代半ばになったへまた道を見ました。さあ、あれこんなシーンがあったっけって思って、さあ今度はどんな感想になった?そう、随所に見えていなかったシーンや聞こえていなかったセリフがいっぱいあったんです。無邪気なヒロインジェルソミーナを演じるジュリエッタ・マシーナの迫真の演技に胸が張り裂けそうになる。自分が捨てた女の死を知って夜の浜辺で身を震わせて慟哭する老いたサンバノはもはやただの残酷な男ではなかった。人間って悲しいと思った。だらだらと涙が止まらなかった。さあ、フェリーニの道は見るたびにどんなものになりましたか?そう、別のものになり、見るたびに深くなっていったんです。さあ、世の中にはすぐわかるものと、すぐにはわからないものの2種類があります。さあ、すぐわかるものはどうすればいい?そう、一度通り過ぎればわかります。けれど、すぐにわからないものは、フェリーニの道のように何度か行ったり来たりするうちに後になって少しずつ、じわじわとわかり出し別物に変わります。そしてわかるたびに、自分が見ていたのは全体の中のほんの断片に過ぎなかったことに気づくのです。お茶はそういうものなのです。さあ、二十歳の時私はお茶をどんな風にしか思えなかった。そう、ただの行儀作法。鋳型にはめられているようでいい気持ちがしなかった。それにやってもやっても何をしているのかわからない。一つのことがなかなか覚えられないのに、その日その時の気候や天気に合わせて、道具の組み合わせや手順が変わる。季節が変われば部屋全体の大胆な模様替えが起こる。そういう茶室のサイクルを何年も何年ももやもやして体で繰り返しました。さあ、するとある日突然、雨がどんな風に感じ始めた?そう、雨が生ぬるく匂い始めたんです。夕立が来ると思ったんです。庭木を叩く雨粒が今までとは違う音に聞こえました。その直後あたりにムーッと土の匂いが立ち込めたのです。それまでは雨はさあどんなものでしかなかった。そう、空から落ちてくる水でしかなかったんです。さあ匂いなんてあったなかった?そう、なかった。土の匂いなんてあったなかった?なかったんです。私はガラス瓶の中から外を眺めているようなものだったんです。そのガラスの覆いが取れて季節が匂いや音という五感に訴え始めました。自分は生まれた水辺の匂いを嗅ぎ分ける一匹のカエルのような季節の生き物なのだということを思い出しました。毎年4月の上旬にはちゃんと桜が満開になり、6月半ば頃から約束通りに雨が降り出す。そんな当たり前のことに30歳近くなって気づき愕然としたのです。さあ、前には季節にはどんな季節とどんな季節の2つしかなかったのですか。そう、暑い季節と寒い季節の2種類しかなかったというんです。それがだんだん細かくなっていきました。春は最初にボケが咲き、梅、桃、それから桜が咲きました。葉桜になった頃、藤の房が香り、満開の土が終わると空気がムッとし始め、梅雨の走りの雨が降る。梅の実が膨らんで、水辺で勝負が咲き、アジサイが咲いて、口なしのが甘く匂う。アジサイが終わると梅雨も上がって、桜んぼや桃の実が出回る。季節は折り重なるようにやってきて、空白というものがなかった。ちなみに、春夏秋冬の四季は、古い暦ではいくつに分かれていますか?そう、24に分かれているんです。けれど私にとってみれば実際はお茶に通う毎週毎回が違う季節になりました。ある土砂降りの日、雨の音にひたすら聞き入っていると、さあ突然どうなった?そう、部屋が消えたのです。私は土砂降りの中にいたのです。雨を聞くうちにやがて私が雨そのものになり、先生の家の庭木に降っていた。生きるってこういうことだったのか。ざわざわと鳥肌が立った。お茶を続けているうち、そんな瞬間が定額預金の満期のように時々やってきた。何か特別なことをしたわけではないのです。どこにでもある20代の人生を生き、平凡に30代を生き、40代を暮らしてきた。その間に自分でも気づかないうちに、一滴一滴コップに水が溜まっていたのです。コップがいっぱいになるまでは何の変化も起こらない。やがていっぱいになって、表面張力で盛り上がった水面にある日ある時均衡を破る一滴が落ちる。その途端一気に水がコップの縁を流れ落ちたのです。もちろんお茶を習っていなくたって私たちは段階的に目覚めを経験していく。例えば父親になった男性が、
親父が昔お前にもいつかわかると言っていたけど、自分が子供を持ってみて、ああこういうことだったのかとわかりましたなどと口にする。病気をきっかけに身の回りの何でもないありふれたことがものすごく愛おしく感じられるようになったという人もいる。人は時間の流れの中で目を開き、自分の人生を折々に発見していくのだ。だけど余分なものをそぎ落とし、自分では見えない自分の成長を実感させてくれるのがお茶だ。最初は自分が何をしているのかさっぱりわけがわからない。ある日を境に突然視野が広がるところが生と重なるのだ。すぐにはわからない代わりに小さなコップ、大きなコップ、特大のコップの水が溢れ、世界が広がる瞬間の醍醐味を何度も何度も味合わせてくれる。森下のり子、日々これ口実より。いいなと思ったらチャンネル登録、高評価、メンバーシップお願いします。では今日はここまでにしましょう。